そう、だらっと出てくるんですよ。私はもう本当に奥に出てるので。そうなんですよ、はい、大丈夫なんです。全然そうじゃないとたくさん出てくるので。ダメ、いやいや、ピース、いやいや、ピース、ダメ、けいちゃん、けいちゃん、そう、バーないとバーないとバーないと、あらす、だってズボン汚れるの嫌だもん。本当は、しんちろさん、本当の持ち方したいんですけど、けいちゃん余計と暴れるので、嫌なんですよね。あなたここ好きね。なんか落ち着きみたいで。ここにさ。一人じゃなかったら暴れてる子は暴れてるので、なぜか知らないけど、ここに置いてる子は結構いますね。多分、心臓に近かったりとか、それから、赤ちゃんでもそうじゃないですか。鼓動を聞くと落ち着くって言って、ね、動物も多分、親の鼓動を聞いて、ねえ。私ね、こっから見えないんだよ、口。だって飛ぶじゃん、いつも見えるかと言われると。早く帰ってね。いやいや、ピリしてる。これ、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 これ。普通に引っ越す。よいしょ。なので、ここまでは入るの、なんで。それを抵抗すると、お口からベリーベリー。もう、ほんのちょっと出たとしても、ここについてるぐらいの出がけなので、そう、食べた量は出てないので、大体は。よさげみたいに多いんですけどね。はい、なった。持ってやりたいんですよね。食べる？そう。で、立たせてあげれば一番いいんですけど、これだとこうやって飛ぶので、本当は地上格好なんですよ。私がやってる時点で。いや、しんちゃんはそれでも言うこと聞かないので。くっつけて体でも支えないと。そう。ここくるね、こっちね、カレドニアとかね。なんか食べてる最中もこうやってなでなでしてあげたりとか、あとはね、グレミングキスしてあげたりとか、してあげればいいんですけど。で、私がこうやってサボってるとこうやって向いてくるので、それぐらい人気あるんですよね、この子。向いてきましたね。そうそう。ね、ママにやってもらう？ちょっとキスしてママにやってもらう？本当に出てないですよね、あまり。だから本当に、奥の奥にないといけないので。